愛知県常滑市は知多半島西側の中央部に位置し、西に伊勢湾を望み、東に丘陵地が広がっています。温暖な気候と豊かな自然に恵まれ、四季折々の移ろいが感じられる町です。常滑は古くから焼き物の産地として知られ、その歴史はおよそ1000年にも及びます。レンガ煙突や窯、黒板塀の工場、土管や焼酎瓶が積まれた風景は常滑ならではの景色です。常滑市の沖合に誕生した中部国際空港セントレア。24時間離発着できる国際空港です。グルメ施設、ショッピング施設も併設していて、新しいレジャー施設としても楽しめます。常滑市を観光するのにおすすめなのがトコトコバス。セントレアをはじめ常滑の観光スポットを巡る周遊バスです。また常滑市は駅前や空港周辺を中心に宿泊施設も充実しています。